結婚の絆に感動ですよ。いや、やはりですね、皆さんの先週末日曜日の一番の関心事は、はい、日体大記録会 5000m 男子最終組、服部弾馬選手のオリンピック参加標準記録突破なるのか、そして村山浩太選手の走りはどうなのか、こちらのね2点に絞られたんじゃないかなと思うんですけれども、結果の方を見てみましょう。ドン、こちらですね。まあ結果から見れば服部弾馬選手参加標準記録突破ならずということなんですけれどもね。まあね、あのツイッターとかで、あのちょっと動画まだ見てないんで、あのどういった走りかっていうのは本当このツイッターのね、つぶやきでしかあの判断することができないんですけれども、最初はい2分40切るタイムでね1キロ入るんですよね。同じ東洋の堀選手と一緒に、多分ですね、堀選手が俺が2キロ3キロまでは2分40前後で引っ張るよと言ったんで、言ってそういったね決まり事じゃあったんじゃないかなっていう感じがしましたね。はい、まあ2分40で1キロ走っていけば最終的には13分20秒で見えてきますんで、やはり2分40このねタイムはね、服部弾馬選手突っ込んでいかなきゃいけないっていうのがねやっぱあったと思うんですよ。しかしやはりしかしですね、 3000m を過ぎたあたりからどうしてもどうも、はい、遅れていくというね、はい、服部弾馬選手のレース展開、この前の愛知の記録会でもありました、手をね、こんな感じにしてしまう仕草がね、ちょろっとした動画で、ね、出てたんで、どうしてもやはり 3000m からの、はい、ペースがつかめてないと。いう感じ受けてます。まあ多分これはね疲労から来てるものなんじゃないかなっていうのがねやっぱりある。どうしてもね延岡で出したかったと思うんですよ。だからそこにピーク持ってきてたんで、はい、どうしてもね今ちょっと調子はね下り坂なのかなっていう感じがありましたね。いやこのねけど本当ね僕ね堀選手のねペースですよね、やっぱりペースメーカーですよね。あっちにね感動しちゃって、そこまでね、服部弾馬選手を、すごい良かったですよね。動画見てないんで何とも言えないんですけれども、まあ、その堀選手の姿に僕はちょっと感動したなっていうのが今回ありましたね。はい。そして、なんといってもやっぱり村山浩太選手、ツイッターの方でもですね、はい、しっかりと自分のペースを刻み、もうラストの400、半端ないと、書いておりました。はい。まあ、村山浩太選手はもうしっかりと日本選手権これキーピング、ピーキングしてますんで、これね、大阪選手が1万メートルと5000メートルダブルエントリーするんであればですね、この村山選手とのこの、対決もね、はい、まあ、昨年負けてますんで、大阪選手はね、はい、リベンジなるか、果たして村山選手がまた、返り討ちにしてしまうのか、これちょっと楽しみなんですけれどもね。まあ、もう日本選手権まであと2週間。はい、2週間しかありませんのでね、しっかりとですね、弾馬選手も休養を取って、ピーキングして、本番にね、臨んでいい順位で結果を残していただければなと思います。いやー堀選手お疲れ様でした。本当にいや本当にね今日はねいいものを、まあ、見てないんでわからないんですけれども、この分だけなんで、まあ、しかも僕の予想ですしねわからないんですけれども、いや本当現地で見たかったなっていうねことを感じちゃいました。はい、いや本当に今からもまたまたトラックシーズン盛り上がってきますし、来ますんでね、しっかりと皆さん応援していきましょう。当チャンネルでした。駅伝ニュースさんのつぶやきで森山浩太選手のラスト400分かっちゃいました。金と同時に猛スパート、前を走っていた浅岡かりゆき、オンサリゴを抜いて55秒で走り抜けた。すごいっすね。